昨日の夜の私と今日の朝の私を対面させたら絶対こうなるよねっていう動画。ああ、明日は大事な仕事の日で朝早いから今日は早く寝なくちゃいけないなというのは分かってるんだけれども、全く全然眠くない。どうしよう。とりあえず後で化粧だけ落としてお風呂は明日の朝入るとして、一通りスマホチェックするか。めちゃめちゃ寝不足で最悪の朝の目覚めを体験したんだよ。あ、どうも、はじめまして、ご紹介が遅れました。明日の朝の私です。何、明日の朝の私？ちょっとよくわかんないんだけれども、とりあえずあと10分スマホいじったらもう化粧として寝るからさ、どっか行ってこないかな。うるさいし黙って、アラームがうるせえわ、止めろよ。おめえがかけたアラームが鳴ってんだろうがよ。うるさいのはこっちのセリフだわ。そうよ、私がかけたアラームが鳴ってるってことはもう起床時間、起きる時間が来てるから鳴ってるんでしょ。さっさと起きて仕事行け。にスヌーズ機能を設定してくれたからな。10分おきに6回鳴るシステムになってるから、まだ最長でも1時間寝れまーす。ありがとうございまーす。いや、ふざけないなら、そういうことじゃないから。あの、本来起きなきゃいけない時間は6時。だから今なの。今起きなきゃいけないんだけれども、万が一これで起きれなかった時のために保険をかけて10分おきにスヌーズ機能をかけてるだけで、今起きなきゃダメなの。本来、家、朝7時には出なきゃダメだから。そういう考え方やめて。今起きて。オッケー、まだじゃあ朝の6時だから7時に家出るとして1時間寝れるね。よし、寝よう。最悪、お風呂入るの諦めるわ。ごめんね。いや、風呂は入れよ。仕事行くんですよ、今から。仕事行くのに風呂入らないとか、おめえ、女として終わってんぞ。女として終わってんぞ。お願いだからお風呂はちゃんと入ってから行って。うるせえよ、お前が昨日の夜に入ってくれてなかったからこんなことになったわけじゃん。お前いつもさ、明日の朝やろう、明日の朝やろうって、朝は時間がないことにそろそろ気づけ。何でもかんでも明日の私に押し付けるな。そう言うけどさ、夜は夜やらなくちゃいけないことがたくさんあるのよ。化粧落としてちゃんと寝てやっただけでもありがたいと思ってよ。とりあえずスマホ触るのやめて、すぐにお風呂入って寝てもらえますかね。スマホ触るの無駄とか思ってるかもしれないけどさ、意外と最新のニュースとか友達の動向とか最新情報入れといた方が何かと役立つから、できる話とかスムーズにできるから、友達の地雷とか踏まないように歩けるから。わかるよ、気持ちはわかる。だって私も昨日までそう思ってたもん。だけど、あんたがそのしょうもない情報収集のために使っている10分間は、翌朝の私がどうしてもどうしても寝たくても寝れなかった10分間なの。身支度に使いたくて使いたくて仕方がなかった10分間なの。10分間の尊さをそろそろわかる。ごちゃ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 うるさいな。わかってるよ、私だって本当はわかってる。明日朝が早いこともそろそろ寝なくちゃいけないってことも本当はわかってる。でもね、今から YouTube とか見てまったりして寝落ちできたらいいなぐらいのテンションなんだもん。わかりー、すっごい気持ちはわかる。すごいわかりすぎて、気持ちがわかりすぎて怖いんだけれども、でも絶対それはダメー。 YouTube とか見出したら終わりだよ。だってもうさ、1個見て寝ようと思ってんのにさ、その1本見たら関連動画にすごい私の興味を絶妙に刺激してくる感じの動画出てくる。関連動画から関連動画へ、関連動画から関連動画へ、もう関連動画の無限ループが消えて始まっちゃって、気づいたら朝になっちゃうんだよ。あのさ、こっち普通に1日働いて帰ってきて疲れてんのよ、うん、それぐらいは察して。それだけは普通に絶対無理だから。え、あのさ、さっきから何なのその態度マジで。あの、止めようか、止めてあげようか、息のね。